ずんだもんなのだ。2025年4月27日日曜日、晴れ。佐渡市の鴨湖周辺の丘陵に古墳時代前期の築造とみられる前方後円墳が2基あることが24日分かった。この発見は佐渡島の歴史的価値を再評価するきっかけとなり、古代日本の政治的文化的なつながりを示す重要な証拠となる。こういう発見はいつかどこかの入学試験に出題されるのだろうか。もう寝るのだ。